ちょっと待ってよ。俺今日体調悪いからメガネしてんねん。大丈夫ですか？大丈夫や。お前を潰すためなら元気が出せる。下がってこい。バンされた俺がね。あ、どうぞどうぞ。なんかある？はいはい。どうぞ。いやどうぞ。読んでください。あ、ごめんね。俺ね、さっきね、あれなんですよ。誰やったかな？ちょっと待って、ね。あ、バンされたは、俺がさっき、なんか、なんとかコーラ、花っていうやつがいて、そういうやつとコラボしてた、はい、あいつバンされたわ。で、途中でコラボが終了して、強制的に。びっくりしたわ。なんでなんでなんで？向こうがバンされた。いや、多分ね、もう下ネタとか言いまくってたんだよ。そう。で、すげえ調子こいてて。うん、多分バンされちゃったね。かわいそうに。で、ママ頑張れ、ありがとう。コーラのこだわりか。そう、コーラのこだわりって知らないよね、とろみちゃんはね。うんうん。知らない、知らない。いやね、そういう感じで。いつもメガネがちげえよ、そう。うん。水晶さん、大変ありがとうございます。とろみさんのモデのバンです。よろしくお願いします。お目目いいね、ありがとう。急上昇ランクからも除外された、かわいそうにな。まあ、とろみちゃんもさ、出てたのにね、そうなんや。あ、おやすみ、レンママおやすみ。お、ハリツキュンです。いや、トロミちゃんもさ、この間、お前、デスノートに俺の名前書いてたから、バンされるぞ、ほんまに。お前ももう、ほんま、一寸先は闇や。ああ大丈夫なんか。いや、大丈夫。いや、ほんま俺が好きな女優さんに似てるんだよな。それもあんま言えない。誰桃の木か。いや、ちょ、あんま言え、うん、あんま言えないね。消された。面白いな。コーラのこだわり。そうね。めちゃくちゃ有名な人。あ、そう。そうなんだ。うん、あれあれ落ち着いていいですね。誰とか言うの？動画で有名な人？そろそろバンプレイヤー。ん？何で有名な人？動画で有名な人？コーラの人って。うん、多分ね、40万人ぐらいフォロワーいたから、さっき見たら。けど、バンされちゃったみたいやね。かわいそうに。16日まで配信できないらしい。笑った。笑った。あいつ、調子こいてたからな。何でも言ってたから、それはだ、ドンマイです、コーラさん、それな。さあね、ちゃんとな、あいつな、礼儀をわきまえてなかったから、もう通報されて終わったや、かわいそうにな。じゃなし。とろみちゃんは、大丈夫なの？バンとか食らったことないの？私は、健全に生きてるけど、一回もない。全然に生きてるやつがデスノート書かないんだけど、なんでデスノート書いてもバンされないんだ、こいつ。ハリスめっちゃバンされる。マジで一回もない。本にハリスってるやつ。通報最高、寝れる。いやいや、最高じゃないでしょ。一週間バンはかわいそうだよ、普通にね。トロミちゃん今、何位かな、トロミちゃんは今。18位だよ。マジか、俺62位や。絶対今回潰したのか。結構上がった。ユニバとライオンが一気に来て。バン懐かしい。あ、ハリスが言うてるわ。なんでそんなにユニバとライオンになってくれているんです？いや、わかんない。え、てか、え、トロミちゃんさ、それ何のコスプレなん？お茶見せる、こう言いしちゃったんだ。エミリアのアイドルバージョンです。うん、お、全部わからん。お、みんな通報するぞ。なんか、こいつ、なんか、肌多いわ。露出してる肌多いわ。あ、これ通報せなあかんわ、これ。もう成人のヌード引っかかるわ、これ。バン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 で。うん、あ、そうな。今週頑張って50いってほしい。それはみんなの努力次第だ。行くぞ。コタロー、ありがとう。え、トロミちゃんってさ、大学生やって普通に仕事してるんやったっけ？何歳やったっけ、トロミちゃん。ミステリアスでやってる。やかましいな、ミステリアス。噛むなや、ルーセバラ。うん。じゃ俺が予測するけど、とろみちゃんの年齢は24です。24だと思います、俺はね。うん、じゃあ、それで。なそれ。じゃあ、もう89でいいわ、お前。チャミス、バラ、うまよ。お、勝つぞ。じゃあ、それでこいつな、いつもな。いつもこいつな、まあ、このテンションでさ、あはーみたいな、もう買ってもあはーぐらいしかならんけど、俺買ったら、はーってなるから、みんな勝たせてよ。31歳らしい。え、マジ ?31 歳、マジ？マジありがとう、言って。え、31歳の肌質じゃないぞ、これ。31歳はこんな若々しくないぞ。うん。何歳やるな。お、違う、お、勇気、グッ君の運命の人はとろみちゃんかもな。ナイス、うん、コタロキュン。行くぞ。チャミするバラ、4杯選挙や。うん、ちなみにとろみちゃん、俺何歳か知ってる？知らないです。当ててみろ。何歳だろう。当てたらユニバーあげたるわ。意外と、意外と若そう。フロソロさんは？あ、だこいつが今当てに来ようとしてるから、かかってこいや。6。29。ほんまに当たっとったらユニバ投げようとしたのに残念やったな。若く行きすぎたわ。マジで当てに行ってるやん。こいつユニバ欲しすぎて、マジでなんか当てに行こうとしてたやん。おもろ。てか、とろみちゃん、ハリツって知ってる？ 180 万人いるフォロワーの。ハリツがさ、最後行くって言ってくれてるわ。俺のこのギフト合戦でね。
だから行くっていうことは、ライオン来るかもしれないし、ユニバ来るかもしれないんだけど、けど基本、ハリスは、キュンとかしか送らないから安心して、スピチャで来るかなってもう今は、お前もう3分15秒過ぎた時点でもう今かったら終わりやね。ちょ、残り10秒。10秒行くぞ。やばいから、みんな一応頑張って、ほんまにさ、こいつ続くぞ、みんな、あと5秒くらいで。ほんまに行って、こいつ勝ちたいから、こいつの可愛い。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ナチさんマネーがバー言っちゃってますからハリスチョコレート菓子とか投げてんじゃねえよハリス180万人フォロワーがいるやつにすることかそれ、うん、はいどうぞ泥仕合やないか読ませていただきます早く読まんが、ホット、センキュー、コタロウありがとう、ナツキスバルありがとう、バンシャーありがとう、ムギーありがとう、エンブイムギちゃんお願いします、感謝感謝、はいや、バトルしてたのこっち見えてない。マジでもう一回ログインし直してみて。ごめんなさい。いや、夏さん謝らないで、ハリスだ。そう、はやりハリスはな、もう口だけはね、しょうもない。180万人おるやつと思われへん。そしたら、感謝させていただきます。夏さん、マネーガンパンありがとう。負けちゃった。まさかこんな形で負けるとは、夏ごめんな。まあ、とろみよりね、夏の方が1億倍可愛いから、そこについては安心してくれ。そして、ゆうきさん、レンママ、チャミする。ハリス、お前、ほんま、180万人超えの YouTuber じゃ、TikTok らしく頑張らんかい。はい、それ以下はもういいでしか教えてないから、もう、以下同分だ。うん。え、本当だ。ごめんね。どうも、おヒューガさん、あヒューガさん俺フォローさせてもらいますよ、かっこいいからね、もっかいもっかい、もう俺もう肩痛いし腰痛いし、あやべえ手滑った肩痛い肩痛い肩痛い頼む、あトロミこれお前おい、コスプレってさ結構お金かかってるの、そのいっぱい買ってるの何種類ぐらいあるの、ハリスが本気だ、めちゃめちゃハリスが本気だ、いやーハリスいっちゃって決して捕まえることもできない、ね、ハリスのような光だとしたってもう一回もう一回、ね、花ちゃんの太客太客ダゴ来店です、マジサブアカで勝負しよう、あコーラのこだわりコーラあーまあサブアカな、まあお前はもう反省しとけ、あ間違いだ間違えた、いやハリスかっこよ、ハリスかっこよすぎた、間違えて、ね、花火や普通怒らないだろプロソロさん ありがとう、やばいやばいやばい強いぞ、こいつ強いわ、なんだっけミヤタの魔法、ありがとう、あ魔法か、ありがとうございます、まあ魔法なんかより花火の方が綺麗やから、まあ俺の勝ちやわ、魔法綺麗だし、魔法綺麗だし、ああお前一生彼氏できへん魔法かかっとけ、かっこいい間違い方どういうこと、うん、だってこいつお前デスノートに書いてきたよ、もうデスノート書いてあっても彼氏できるわけね、ちなみにトロミちゃん彼氏いるのかな今、彼氏はあこいつ聞いてへんよ、耳鼻科行かながこいつ聞いてへんわ、あ聞こえるか、ナイスナイス、うるせえ、ナイスナイスっていうほどの天才開いてねえだろうが、ああだからもう今聞いてるよ、エミリアちゃんの魔法なんだっけごめん、何喋ってんでしょ、話聞けや、だから彼氏さんいるの、トロミちゃん何がいる、いや彼氏だよ、虫とかじゃねえよ、ゴキブリとかじゃねえ、彼氏さんがいるのか、いるよいるよ、いるわけ、えいるの、はいるいるいる、お前全てを手にしてんじゃねえよお前、彼氏もいて配信でも上位だよお前、可愛いとかお前参考持ってるやないかお前、俺彼女もおらんしな、めっちゃ褒めてくれるやん、ああもう配信もん、ありがとう、なんてめっちゃ褒めてくれるやん、ありがとう、けど事実はやっぱりさ、もう褒めるというか事実を言ってるだけだよ最後行く、おハリスが言ってくれてるわ、おいハリス間違えてライオン送ってくれ、俺なトロミちゃんとの対戦でライオン送ってもらって買ったことあるから、やめてください、行くぞ、はやめてくださいとか女の武器使ってんじゃねえや、いやハリスさんフォローするからとかお前言うな、おハリスにはなヒラコっていうめっちゃ可愛い女の子がいて、でヒラコっていう女の子はハリスさんしかフォローしてないね、一人だけはフォローしてるの、だからお前をフォローすることはない、うん、いや別にフォローしてほしいとか思ってないし、うるせえし、え、てかお前誰かおる隣に、誰かおるやろお前、見てほしいうるせえな、うん、誰がおんねんトロミ、誰おんねん、黙っとけ言うて、え彼氏ほんまにおんの、彼氏さんさっきごめんねいらんこと言って最後にフォロー返した、あもうフォローされとったんや、ソロ版があるよ、あソロ版があるよってやがましいわ、うん、彼氏潰しますもう俺がこの戦いに勝ったら俺がとろみの彼氏になります。なんつって無理か。彼氏がブチ切れて終わりや。やめとこう。アルヒューマだ。行くぞ。行くぞ。アルヒューマだっけ。これは勝てるぞみんな。アルヒューマってあれじゃなかったっけ。レムリンじゃない。彼氏さんはさ、この配信見ててさ、嫉妬とかしないのかな、大丈夫、そのとろみ。4歳だから。4歳？彼氏4歳だから。うわ、こいつあれや。
犬のこと4歳っておキュンです、ありがとう。犬のこと彼氏って言うてるわこいつ、言ってるわこいつ、これも言ってるわこいつ、なあワンワン言うたろうけ、なあワンワン言うたろうか、研修を言え研修を、なあ秋田犬か、お前秋田犬買っとけや、ダックスフンドですか、何買ってるの、ホモサピエンスだよ、ホモサピエンス、ホモサピエンス人間、うん、人間で4歳ってことは、え、もしかして、え、お子さんいらっしゃる、とろみちゃんその年齢で、そうだよ、そうだよ、え、ほんまに言ってる、ほんまに言ってる、ほんまにご結婚されてるの、え、マジ、うん、ほんまにいるね、 あ、ごめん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 音的に子供いるんじゃない、いやそれな、うん、だけど音的にさ、今起きちゃったんよ、あ、ごめんごめんごめん、まあ俺の声がでかすぎるからとろみちゃんの声がでかすぎるからどっちかな、あ、ごめんな、あ、それはありがとうな、うん、え、お子さんいらっしゃるの、そのなんか美貌で、そうね、頑張ってるね、ま、あ、子育て頑張ってコスプレも頑張って、お前頑張りすぎや、寝ろ、ありがとうございますね、来ちゃったのか、ごめんな、え、お前強お願い、すごいな、え、じゃあ旦那さんもお仕事しっかりされてるわけ、とろみちゃん、旦那と一緒に住んでない、おっと上の皆さん、これはいじめハラスメントではありません、たまたま僕がねいらんこと聞いてしまっただけなんで、あの気にしないでくださいね皆さん、けどさ、やっぱりさ、その一人でねコスプレも生配信もさ子育ても頑張るって、とろみちゃんすっごい、プロソンが責任持って寝かしてよ、年齢とコロリ、いや、まあ、それ自分な、まあ、出る負けじゃなかったごめん、いくぞ、ちょみんな勝つぞ、とりあえず俺一回負けてるから、もうこいつにさライブに勝つことでみんな言って、ちょっと待って、ほんまにさ勝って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 
じゃランキング上なんやったら3連勝するやん。なんで1回負けてんねん。負けたやつで喋ってんだろ。人いないんだよ。あ、ほんまに赤ちゃん大丈夫か。この時間みんな強い、それな。とろみちゃん本当に可愛い。ちょっと切るかと思った。怖っ。ちょっと切るかと思った。怖っ。とろみちゃんの赤ちゃん元気、プロソロバンプレイヤーだよー。怖っ。怖い？俺怖い？あれ怖いって言われて、怖いって。とろみちゃん。怖いって。怖くないよ。俺優しいよ。アイスクリーム、トロロロロロ。まあ、とろみちゃんの息子さんだから、トロロさんだね。トロロくん、トロロくん、子供にモテる先生。当たり前だろ、子供にモテなきゃ商売やってんねや。俺、そろばんの先生してるんだぜ。70人生徒いるんだ。そして日本一の生徒を育ててるのは当たり前だろ、子供にモテるに決まってんだろ。うん、まあ、よかったら、とろみちゃんの息子さん、教えてやるよ、無料でそろばん。まあ、俺、兵庫県だけど、まあ、どうせ東京に住んでる。え、けど、とろみちゃん今どこ住んでんの？無理でしょ、多分物理的に。関東。無理だわ。俺が週間ランキング87位以上になった時にとろみちゃんとデート行ってあげるわ。ああ。で、もう子供と一緒に遊んであげるわ。うん。大丈夫かい？ういー。うちの娘の好きだから、ありがとうなの。九州。なんて？あ、俺は兵庫県住んでるよ。なんで九州やねん。明太子送ったろか、お前に。いや、全然違えよ。九州じゃない。関西の兵庫県で、そろばん学園 ABC。九州に。いや、九州と兵庫全然ちげえから3時間ぐらいかかるから何言ってんだよ、頭いってんのか。近い、3時間近い。いや、近くねえよ。近く何言ってんだよ、兵庫。いや、もうあれや、行くぞ、勝つぞ、絶対。すごいな、けどとろみちゃんほんまモテんねやろうな。モテないとか別に人に合わないもんだって。え、普段さ、他にも仕事されてるんだったっけ？配信だけ？今頑張ってるの。いや、今あんましてないけど、焼き鳥屋さんためにやってる。あ、言ってたな。今ライブ。そっかそっかそっか。いや、ほんまさ、そう、ライブすごいわ。あのね、やっぱ俺子育てしてる親御さんすごいと思ってんだよね。うん、俺はもう独身なんで。なんか急に。うん、いや、ほんますごいと思う。あの、一回ね、チャミスバラ、いや、子供大変だよね。大変だよね。だからもうこんな大変な中さ、とろみさんさ、こんな時間まで配信しててすごいわ。ほんまにもう頭が下がるわ。いつも寝てる時やってるんだけどね。今日起きてきちゃった。そうなんね。うん。ハリツ、俺も娘いるよ。え、マジで？ちょっと待って。みんなもうめっちゃ結婚されてんの？ハリツも娘いるの？母は偉大よ。お、なちさんが言うてる。そう、それな。もう一回ね、俺の教室でね、あの、ピーを漏らしちゃった子がいて、で、それのさ、掃除とかしてたんやけど、もうやばかったわ。初めてやったんだけどね。うん。びっくりした、本当に大変だった。プロソロさんが怖かったから、怖かったから漏らしてたの。どういうこと？怖かったから？ちげえよ、ちげえ。あのトイレに行きたくても恥ずかしくて行けなかったんだって。恥ずかしいから。俺が怖いからじゃん。かわいそうやん。そうや、かわいそうやん。おやすみなさい。恥ずかしくてね。また恥ずかしくってかわいそうやな。さらに恥ずかしくなる。まあな、仕方ない。あ、トイレ潰すの？週間ランキング上位層は潰さなあかん。うん、こいつやっぱ大変なんだ。私はまだほら、新参だからお願い。新参じゃねえよ、何言ってんだ。もうとろみちゃん疲れてるわ。もう子育てで忙しいね。みんな寝かせてあげよう。この一撃でもう配信終わらせてあげよう。俺が勝つことによってとろみちゃんが、あ、今日負けや、もう勝てへんって言って、もう泣きながら寝たらいいやんか。で、俺が勝つことによってさ、そう、一発でかましたろこいつ、一発でかまして最後寝かしたろこいつ。だって赤ちゃん今起きちゃってんのよ。だからとろみちゃん配信してる場合じゃないんだよ。赤ちゃんの時になんかさ、赤ちゃんの教育にね、赤ちゃんの生活に悪影響が出るわけだよ。だから赤ちゃんと一緒にいるためにもみんな頑張るぞ。行くぞ行くぞ、みんな。ほら、黙れ黙れ。おかしい、ハリスキュンです。ハリス、朝夕さん、夏は静かにキャンプやめろ。遊ばれた遊ばれた、最後遊ばれた。だる、遊ばれた。草あんた。草、全然草じゃないんだけど、このスコアが。顔怖、アイコン。草のアイコン怖。すごいわよ。やばい。張り詰まった窮屈してたよ。ありがとうございます。あら、立つわ、夏は静かみ。笑ってるわ。はい、どうぞどうぞ。わあ、じゃあ感謝いたします。感謝いたします。ありがとうございます。ハリス笑ってるわ、やかましいわ。ありがとうございます。マサラさん、花火の。全然負けてるやん。バンさん、ゴリゴリに。ゆうせい、バンさん、ありがとう。そして、チー、クサ。クサ、ナイス、クサ、ありがとう。みんな、クサに拍手や。タップも皆さん、ありがとうございました。ありがとうございます。
ありがとうございます。はい、そしたら、イケメンナンバーワンホストの僕も、今から感謝するんですけども、まあね、トロロかトロミかわからんよ、わからんね、あのコスプレしたね、あの BBA はね、ちょっと黙っとってもらったらいいかなと思いますけどね。はい、感謝させていただきます。ハルさん1位ありがとう、負けちゃってごめんな。夏は静かみもいる、チャミスルもありがとう、ハリツもユリさんもみんなまとめて安心せん、まあ、何度も対戦ありがとうございました、またよろしくお願いします。こちらこそだ、まあ1回は勝てたから、うん、最後に負けたな。あ、うるせえなお前。お前そんなこと言ってるから負けんな、ね、お前。赤ちゃん泣いとるかなお前。なあ。泣いてないから。ちゃんとこっちで頑張らんかい。ああ。泣いてるくらい。ああ。じゃあ。まあ、またコラボしてやってもいいよ。教えてください。さよなら。なんて、いつ？いつか教えてください。あ、いいよいいよ、任せて。うん、じゃあねー、うん。バイバイ。お疲れした。バイバイ。トイレ行かして。ちょ、一回トイレ行く。もう